き心地の違いは顕著に出るのはソール、うん、ソールだね。やっぱり例えばこのシャークソールなんかはもうずっしりゴムソールなのですごく重く感じます。辛いですね。辛いですよね。ゴムソールを履いそうそうですよね。あのシャークソールを以前こう作ってもらって大輝くん履いてます、うん、それの感想として大輝くんがリアルだと思います。これはね、まずクッション性がないんですよ。ないですね。確かに。だからこう踏んだ時にまず衝撃が直に来ると、はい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 、あとさっき言ったその重い、あもうこのこれ全部ゴムが詰まってるから、あすげえ重い。重いね。このね曲がんないんだよな、こう結局。あなんかこのこの形状だから、はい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 、こう曲がるのかなと思ったんですけど、あやっぱそこにこのミッドソールとか乗っかってくるから、やっぱここが曲がんないんですよ。だからね、歩きにくいです。だからこだわりですよね。もう正直10年後に馴染むっていう、あもうそのコンセプトですね、うん、シャークをもしお選びいただく方はもう10年後に期待してくれともう少しずつ少しずつ履いて、うん、それがいいかもしれないですね。本当っすね。ね、まあ、なんで俺をこれにしたかっつったらやっぱかっこいいかな。ああそうですよね、かっこいい、やっぱインパクトもあるし、うん、このMA1 カラーでね、あー作ったんですよね。そうですね、うん、カーキとオレンジと、じゃあシャークでしょう。そうですね、間違いない。なんかかっこいいけど履き心地は今んとこまだよくはない。まあそうですね、10年かけて馴染ませると。やっぱりおしゃれするのはね、ある程度こう無理が生じるっていう、うん、おしゃれは頑張ってことなんですかね。おしゃれは頑張ってするものだっていう代表代表的なあのものになりましたねただかっこいいですね。まあ、そうですね。でこれシャークソルの場合は俺これヒールあった方がいい。ああそう思いますね。重いから、うん、こう踏み込んだ時にスポンって抜けちゃいます。あ確かに。まあこれはこれでね、うん、お好きな方だったらこれかっこいい、はい、選んでいただいていいと思います。あ赤ソールかな、うん、これも意外と重いは重いですね。重いですね。これね僕こう使ってるんですよ、うん、僕もこれに使ってて、これももうずっとあのだいぶ履いてるんですけど、僕もこれはあのストラップがついてるから、うん、もう全然こう普通に靴みたいに履けるんですけど、まあ実際に僕もいろいろ自分で作ったものを履いてて、他のソールにスポンジソールに比べたら重いです、うん、でもまあ耐久性もあって、うん、減りも少ないし、うん、もうほんと一年中履けるっていう部分ではまあいいかなっていうところはありますけどね。そんな感じですかね。赤いのもいいし、まあ、赤いのもそうな、他に ないのでね、あんまり。これは別注かなんかですか。これ別注ですね、うん、はい、別注で出したやつなので、うん、なかなか他と差をつけたいとかいう方にはおすすめですね、うん、はい。あとここがやっぱ一番人気です。そうですね、まあ、うちでこう大体の、作らせてもらってるので使用するのがこのスポンジソールですかね、うん、これはもうほんと軽いしクッション性もあって、うん、耐久性もまあそこそこ、やっぱりゴムソールとかウレタンソールとかに比べたらやっぱり多少なりとも、うん、あの減りは早いんですけど、まあでも履き心地は抜群かと思います、うん、ヒールもちゃんとついてるので。そうですね、はい、最初の一足はまあそこ、まあ、まあまずこれですね、はい、結構長持ちする。本当これでも長持ち長持ちしますね、うん、そうですよね。まあシーズンね、ビーチサンダルとか、まあ、サンダル履くシーズンってそんなに長くないですもんね、うん、例えば、まあ、このダブルモンクストラップのこの手のサンダルだったら1年中履かれる方はもうほんと1年中履いてソールの減りもだいぶ、うん、すぐ減っちゃったっていう方も いますけど、うん、でもなかなかやっぱりそのあったかい時だけしか履かない方であればもう全然減りも少ないですし、うん、でまあうちの方はもうもしねその減ってダメになるんじゃなくてそのソールの交換だとか、うん、そういうことに関しても、うん、やっているので、
またソール交換したいなっていうふうに言ってもらえばダメになって、まあ、その時にあるソールであれば違ったバージョンのやつもまあ提案させてもらえるので、その時にあるソールで取り付けも可能です、はい。そうですね、ソール交換やってくれるんですもんね。ソール交換やりますね。ソールすり減ってきて、はい、まあ、全く同じソールでもいいし、まあ、別のそのタイミングで別に変えてもいい。はい、でも大体もうここにツルツルになりますね。これもうこれなんかもうだいぶツルツル、こうなってきたら、はい、交換した方がいいかなと思いま す, です、ね、もう滑りますね、うん、雨とか。これコンビニ行ったらやばい、ね、もうやばいですね。コンビニではもうツルンっていっちゃいますね。雨の日体感なかったらもうひっくり返っちゃって怪我するっていう、うんうん、そんな感じの状態なので、まあこれぐらいだったら交換をおすすめしますね。これも、注文しうちとかに連絡もらえれば、そうですね、もら送ってもらって、ね、高さんとこ、そうですね、はいはいはい、って感じでできるんで、はい。